皆さんをご案内します。はい。于2014年落成的东京21世纪基督教会，是世界级建筑大师安藤忠雄在日本设计的第六间教堂。擅长以光影和空间营造环境氛围的安藤忠雄，特别使用了等腰三角形在21世纪教会的设计中。玄関から入ってきて、この街道に入るときに正面に十字架があり、本来三角形の閉ざされた空間にとても広い宇宙のような空間が想像されている。この三角形というのは構造物では最も強い形だそうです。そしてこの三角形の中に聖書でいうところの三位一体の神様の強さ、この建物の壁はトガので作られていて、トガは人間の罪を表して、そしてこの人間の罪に覆われるこの礼拝堂の正面に光が差し込み、そこにイエス・キリストの十字架の救いがデザインされている、そのような礼拝堂となっています。在天花板汇集以及通过三角形顶点的日光，不止在主会堂营造沉稳的力量，更一路向下贯通小礼拜堂及受浸池，就连地下室公会有活动的咖啡厅也是明媚温暖的空间。大勢の集まる場所になりました。礼拝の前、また礼拝の後、また平日もたくさんの人が来て、このカフェテリアを用いてたくさんのお交わりがあることに本当感謝したいと思います。コンクリートがあって温かいぬくもりの木もありまして、そして本当に天から来るようなその光がその中で、教会員とか牧師たちはスタッフたち皆さんいつもここで、本当に神様の臨在を楽しんでいます。直瀑的清水膜与游走空间中的日光创造安定的聚会氛围，三角形结构的二十一世纪基督教会作为东京的基督信仰地标持续前行。 GoodTV Japan 采访报道。